あ、お子さんが出ちゃってる、大丈夫かな？大丈夫です。あ、おはようはーい。ございます。おはようございます。いくつですか、お子さん。子供は10ヶ月であらー、す。男の子かな？ごめんなさい。女の子です。あ、女の子。結構、はっきりした顔立ちで。ありがとうございます。ねわ、7歳。もんじゃりもんじゃり。え。お母さんはおいくつですか？29です。ああ、じゃあまあ、そんなに若くはないと。29です。じゃあ、あれかな、二人目とかなのかな、もしかして。3人目です。三人目。はい。一番上はいくつですか？4歳でうん。2歳がいま男の子、男の子、女の子。す。そうです。どこからですか？ルナちゃん、生まれは、長野なんですけど、今、秋田に住んでいまして、これなんだろ稲庭うどんです。う。あ、稲庭うどんだ。これもらったことあるわ、私。本当ですか？結構コシがあるやつですよね。そうです。ね、美味しい。生まれ長野というか、群馬にもいたんです。生まれは群馬なんですけど。すいま今せん。は秋田ということで。はい、秋田県で秋田は雪降ってるかな？す。秋田は、ちょっとだけですね。はい。ありがとうございます。はい、以上です。はーい。応援してまありがとう。はーい。わ、お酒こんにだ。ちは。こんにちあ、こんは。にちは。奈々ちゃん、いつも応援してます。はーい。どこのおはい、酒沖です縄か、で。これね。沖縄。沖縄で。はい。わお。来ました。それは沖縄、泡盛なんですか？そうです。はい。全部紹介してもらう、みずほ。はい、これは、みずほです。泡盛。そうですね。あと、これ、琉球は、こっちは水天と言います。で、あと、こっち、かりゆしの風と言います。こっち、でっかいですけへえ、ど。それは安いのかな、一番でかいやつは。そうですね。これは安いですね。ペットボトルに入ってるので、なかなか、お手頃価格、1500円ぐらいですね。2.7リットル入ってます。安い。はい。こっちはもらい物で、何かなかなかいいお酒だったみたいですけどね。はい。こっちもお手頃、500円ぐらいのやつですけど、これ、うちなんでこんなにいっぱいあるかって、今、会社なんですが、神棚にお酒をお供えするもので。ああ、なるほど。そうなんです。そのた沖縄っめにて。置いこてあれるんで、ですね。ね、これで沖縄ってわかるかしら。あとこんなものもあります。それなんだろう。こアれワビ。ね、これ、タンナファクルって言って、タンナカプル。ファクルね、ファね、ドレミファクファのル。ファ。お菓子なんですけど、初めて見た。これね、神様にお供えするお菓子なんですよ。あ、それもそうなんですか。そう。これで、ちょっと食べちゃったけどね、私が2個ぐらい。今日何ですか？沖縄25度もあるんですか？今日暑いです。めっちゃ、お洋そう。服見せてもらっていいかな？顔見えないように。でもね、これど、あの、あ、半、ごめんなさい。おえっと、ならしちゃっ中た。は半袖なんですが、実は、今、クーラー、事務所クーラーつけてて、え？見えない、見えないか。何度になってんだろう。今、室内23度だね。ああ、じゃあまあ、過ごしやすい感じそでうすでかすね。ね。暑くもなく寒そくうもななんでく。す。お外が暑くて、沖縄は今へえ。日。うそちれのに、ハチ君が沖縄なんですよね。地そう元なんが。です。今日めちゃそくちゃいい天気でう。すよ、沖う縄。わあ、快晴だわ。そうなんですよ。素見てください。敵。はい。そんな感じで、沖縄ってわかりますかね？大丈夫でしたかわね？かりままだこんす。大丈夫です。なのか。あ、これが神様ね。こんな感じですけど、すいませんね、カメラがわちゃわちゃ動きますが。今度、沖縄行くんで、その時はよろしくお願いします。い。こちらこそ、はーい。お待ちしております。ありがとうございはまい、ありがとうございます。どうも。す。沖縄来た。おはようございます。おはようございます。は男性の方ですか？い。なんかすごいガサガサして、大丈夫ですか？い、大丈夫です。どこでしょうか？
和歌山です。和歌山だとこけしかな。いや、和歌山はどっちかっつったらみかんとかですね。あ、みかんだ、ごめんなさい。はい。何かありますか、和歌山の。こういう婚姻届の和歌山市というのなら。あ、最近出したのかな。いや、まだ書いてる、書く前ですね。この前、婚約したんで。素敵。はい。あら。はい。ちょっと見えにくいですけど。いつ頃出す予定ですか。僕の誕生日が3月なので、3月かなっていう話は。それさ、ハートマークみたいなのがついてんだね、そこに。はい。和歌山のこのめでたい電車が書いてまして、ね。ちょっとハートマーク見せてもらっていいんですか。はい。かわいい、ほら。今おしゃれなんだね、婚姻届ね。はい。あ、じゃあ幸せになってください。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。はい。おはようございます。おはようございます。あら、ウサギかな。チワワですよ。チワワだんだん。あららら、お昼寝中かな。今、朝起きて、うん、まだこれからご飯です。まだちょっとあれな、赤ちゃんみたいな顔してんね。いや、もう5歳、6歳です。6件。あ、うん、へえ。ね、あれ、顔の模様がね、面白いね。半分に割れてんですね。ギズモみたいなの。ギズモ。グレムリン。水かけたら増えんのかな。そう。どこですか？新潟です。うん。はい。新潟。新潟です。あ、もう関東埋まるかな。新潟。新潟、新潟ですよ。新潟はお米かなと。お米ですね。雪もすごいですよね。うん。うん、お米。わお。瓶の中に入れてんだ、そうやって。うん、米瓶に入れてる。お外は見せれますかね。外。雪降ってるかな。今日は雨ですね。雨。うん。こんな感じ。ああ、新潟っぽいね。それは新幹線かな、うん、目の前は。これ新幹線。ねえ。うん。わあ、すごい。こんな感じ。静かで良さそうですね。そう、田舎なんですよ、ここ。ねえ。うん。ありがとうございます。はい、ありがとうございました。はーい。おはようございます。ちょっとおしっこ漏れちゃった。あ、男性ですか？あ、二十歳です。自分から言った。二十歳の顔見せて。大学生。いや、今ちょっと坊主なんですけど。見たい。帽子かぶろう。帽子かぶって。なんでこんな寒いのに坊主にしてんだもん。いや、ちょっとかっこいいと思って。あー、ちょっとストリート系みたいな。いや、いや、まあなんか、そんな感じですね。どうやってやるんだ？これか。こんな感じで。あー、はい。ちょっとあれに似てんね、なんだっけ。こんな感じの。本当に坊主なんですよ。あれに似てんね、芸能人のほら。なんだっけ、ルーキーズの。わかんないですけど。そんな感じです。なんだっけな。市原隼人。あー、言われたことない。ない。全然言われたことないです。言われないです。誰に似てるって言われる？なんだっけ。外国の俳優の、うん、あのトーマス・サングスターっていう俳優がいるんですけど、うん、そいつに似てるって。あ、でもそっち系の顔だよね。ハーフっぽいね。あの、よく言われますね。間違えられますね。ハーフではないんですか？ハーフではないです。全然純血です。どこに住んでるんですか？あ、栃木です。栃木。はい。これの診察券なんですけど。診察券。ナスの診察券。あ、ナス高原のね。そうそうそう。ナスね。ナス塩原とか。そうです、そうです、そうです。いいとこですよね。こんな感じで、ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。はい。頑張ってください。はーい。失礼します。まぶしい。あ、お顔は大丈夫なんですか？はい、まあ、あんまり良くないけど。あんまり良くないけど。お外。はい、外です。あ、違う、待って。外です。山形です。わあ、山形すごい、はい、雪降ってる。山形です。あと証拠
っと学校の封筒なんですけど。大丈夫かな？大丈夫です。あ、山形県って書いてあります。はい、山形県につってね。山形です。そこでちょっと穴雪、ちょっと触りだけ歌ってもらっていいですか？その雪の。いやですね、え雪だるま作ろうって。私今インフルなんで、ちょっと。なんか今うんこ落ちてなかった？今何？これ。これ何？地面です、地面。あ、地面が溶けて見えてんね。風も強い。そうですね。風邪ひかないようにインフルエンザなのに、もうお家入った方がいいよ。はい。ねえ、ありがとうございます、山形。はーい。インフルエンザ中だってよ。もしもーし。あ、はーい。もんじゃりちゃんやん。もんじゃりちゃんでーす。やば。ねえ、どうする早く。動画にできますか？あ、はい。はーい。今誰かと、彼氏さんといるのかな多分。いや、今彼氏じゃなく、うん。お母さんと言います。あ、お母さんとお母さん。お母さんって。はい。ちなみにどこに住んでんですか？大分です。あ、大分。かぶっちゃったね、はい。あ、出ましたか？出ましたね。なんかあります？大分のもの。大分のもの。はい。これは何だろう、地方紙みたいな。あ、そうです。あ、トリニータ。サッカーですかね。はい、そうです。あらー、ありがとうございます。ちょっとかぶっちゃった。ありがとうございます。すいません。ありがとうございます。はーい。あ、ななちゃん。はい。はじめまして。どこからですか？あ、岐阜です。岐阜、出てないね。出てないですね。岐阜はどの辺だっけね。ね、真ん中？真ん中？うん。真ん中のちょっと大きめなところ。あ、ここだね。長野の隣だ。あ、そうです、そうです。オッケーです。赤ちゃんが嬉しい。あら。かわいい。赤ちゃん寝ちゃってる。あ、起きてます。見えてんのかな？かわいい、ななちゃん、嬉しい。おじさんでーす。かわいい、嬉しい、ななちゃん。固まっちゃってる。あ、怖いって、怖いって。泣いちゃう。嬉しい、ななちゃん。なんか岐阜ってなんだろうね。紙とかかな、チラシでもいいですか？はい。ね、見えるかな？あ、こうした方がいい。コープ。盛況ね、盛況。最近始めました。それなんとか大学って書いてあるけど、なんかキャンパスがあるのかな。慶応大学。あ、どうなんだろう、キャンパス。どこに書いてあるの？健康大学って書いてあるよ。ああ、ここにね。あ、でもわかんない、どうだろう。いい。あー、嬉しい、ナナちゃんだ。これスクショしてもいいですか？はい、どれをですか？あ、今の画面。はい、うん、なんかちょっとポーズしてください。あ、ちょっと待ってね、切れるのかなこれ。あー、できた。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。はーい、はーい、はい。いやいやいや、あ、カメラにできますか？あ、できます。広島なんですけど。広島。あー、出ちゃったかな。広島は出ちゃった。お顔だけ見せてもらえますか？他はちょっと恥ずかしいですね。じゃあ手だけ。ちょい待ちでお願いします。あ、ちょい待ちで、はい。はい。あら？ネイルしてるの？ネイルしてないですよ。なんかすごいピンク色だね、爪が。本当ですか？ちょっと爪切ってないんであれなんですけど。それは何ですか、横の封筒。これ、あ、お薬。お薬のやつですね。大黒。福山市なんですけど。あー、なるほど。ありが